北坊コスモス祭りは上水田にある北坊コスモス広場で開かれました。北坊地域では地域が一体となってコスモスによるまちづくりに取り組んでいます。そうした中で北坊の観光協会や商工会、JA などで作る実行委員会がさらに地域を盛り上げようと、コスモスが見頃を迎える10月に祭りを開いています。会場にはおよそ40万本のコスモスが植えられています。このコスモスは今年7月21日に北坊コスモス街道整備委員会のメンバーたちが種まきをして育ててきたものです。今年は雨や猛暑の影響で種まきを行うのが例年より2週間ほど遅れたため、まだつぼみの状態も多く、この日は三分咲きでしたが、訪れた人は花の近くを歩いたり写真を撮ったりして楽しんでいました。また会場では商工会や厚生保護助成会など地元の団体による食べ物や雑貨、遊びの出店などが並び、訪れた人たちが楽しみました。出店の中には北坊の魅力を発信しようと、6世紀末から7世紀頃の北坊地域の古墳を VR ゴーグルで疑似探検できるコーナーもありました。ステージでは地域団体がコンサートやライブで会場を盛り上げました。北坊コスモス祭り実行委員会によりますと、コスモスの見頃は今月15日頃で、10月いっぱい楽しめそうということです。